さあ続いてはホンダが絶対生まれ変わりたくない人、うん、誰なんだと。これはちょっと期待っすね。そうね、誰だ、生まれたくないよな。行きましょうか、せーのでバン。もうそれは山田、ホンダが生まれ変わりたくないないのが山田だよ。これなんでこれ分かった。なんでしょうね。行きましょうか、せーのでバン。色黒で女たらし。ずいぶん言うねこれ。まあ有名な話ですけど、女たらしで有名な話ですけど結構チームメイトのファンの中では有名で。おう、そう、どういうことよ。私は普通にナナミと写真撮ろうって言ったら撮るんですけど、ナナミは自分の携帯で私のこと撮ってくれなくて、で可愛いことしか撮らないんです、自分の携帯で。そういう女たらしね。そう、それをずっと悩んでたんですよ。え、そんな写真を撮られたいと思った。そう、なんかナルとかユイちゃんとかナギとか本当に可愛いことしか自分の携帯で撮ってなくて、可愛くない人は自分のフォルダに入れたくないのかな。いや、分けてんじゃないかなと、可愛いフォルダとブスフォルダを分けてんじゃないかなっていうことだな、山田。違うじゃん。うん、じゃあ、あの相撲を取ろう。そうだな。何回してるよ。